マノンです。アーティストをしてます。歌を主に音楽をやってるんですけど、ジャンルにとらわれないアーティストなのかもしれないです。ラップとかヒップホップの要素もあるんですけど、ポップスの要素とかもあるし、こういろんなジャンルを織り交ぜてるんで、そういう自分の好きな音楽をたくさんやってます。活動に関しては自分で曲を作って、それをリリースしてライブをしたりしてます。ライブってすごい私にとってはこう楽しい面もあるんですけど、同時にまあなんか反省することもあったり、結構こう課題を作る作業でもあるんですよね。こだわりはやっぱりその曲ごとに違った自分を見せることは心がけています。今日はこの後ちょっとドロップの撮影があって、撮影をパシャパシャっと撮った後に、友達と合流してちょっとプラプラしつつ、最後は、ショッピングに繰り出そうと思ってます。マンハッタンさんのこのバッグがすごい、私が個人的にちょっとチェック柄っていうのもあって、すごいスクールガールを連想したので、スカートはプリーツスカートでロックテイストなスクールガールをイメージしたコーデにしてみました。バッグの選び方は本当にバラバラで、友達と遊ぶときは両手が開く感じの本当動きやすい可愛いバッグを選んでます。普段は結構渋谷とかで遊びますね。交流をすると意欲が湧くのか、よし曲作ろうっていう気合にはなったりしますね。ちょっと久々に友達と JK バイブスを取り戻そうという話になって、ちょっとまずは形からということでタピオカを飲んできます。あとは動画撮ったりもしてますね。すごい動画編集するのが好きなんで、友達と遊んだ動画をバーっていっぱい撮って、それ編集したりしてます。友達と今別れたんで、今からショッピングに一人で行ってきます。バッグを選ぶ時の判断基準がやっぱりすごい物持ちが良くて、でデザイン性もあって何にでも合う、どのファッションにもフィットするバッグを選ぶようにしてます。ライブの時とかはそのイベントでピカイチ輝きたいわけじゃないですか。なのでまあ可愛いバッグかつ両手が開く感じの、そうですね、バッグが多いかもです。だから遊ぶ時とライブの時は割と一緒かもです。ファッションと音楽の価値観がすごい一緒で、なんかジャンルがないんですよね。なんか本当にどのテイストも好きで、モードもポップな服も好きだし、ロックテイストな洋服も好きだし、なのでなんかどんなファッションが好きっていうのがなくて、本当にファッションそのものが好きです。